違反した場合最高で禁錮1年と罰金10万バーツ。これらの州を離れる旅行者は旅行許可証が必要になるということです。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はタイの最新ニュース、タイ国内で移動制限が強化され始めているという話、また政府は様々なコロナに対する政策を打ち出していますが、違反者に対しての罰金の話も出てきてますので、そちらのことをお伝えさせていただきます。タイがこれからどうなっていくのか、現在のタイはどのような状況なのか、また新規感染者の推移はどうなのか、そちらもデータでお伝えしていきます。今後のタイの状況がどのようになっていくか、そういったことを考える上でも参考になる情報になると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のことや旅のこと、出入国情報、最新情報、いろいろとお伝えしています。これからもお役に立つような情報をどんどん配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは記事を見ていきましょう。こちらは時事通信から1月5日になります。タイ行動規制を再強化、2週間半で感染者倍増という記事になります。新型コロナウイルスの感染が抑えられてきたタイで、昨年末から感染が急増している。タイ政府はバンコクの娯楽施設を閉鎖するなど行動規制を再び強化しているということです。バンコクでは年明けからバーやパブ、マッサージ店の営業が停止された。また飲食店での夜間の食事を禁止。違反した場合最高で禁錮1年と罰金10万バーツ、約34万5000円のいずれか、または双方を課すと書いてあります。今このチャンネルを見ていただいている方はタイに行かれたことがある方もたくさんいらっしゃると思います。タイって結構屋台文化ですよね。結構外食する人が多いと思うんですが、飲食店での夜間の食事は今禁止されているということです。34万5000円くらいの罰金が取られてしまうということで、とても厳しい制限になっているようです。学校は今月末まで休校となった。政府は他県への移動の自粛も求めている。プラユット首相は再び全土のロックダウンはしたくない、感染を避けたければ自宅に留まってほしいと述べて在宅勤務を呼びかけているということです。現在タイでは感染はバンコクを含む中部全域に広がっている状態で、タイ飲食業協会のラッダー会長は立ち直りかけていた飲食店の収入が再び減ってしまう、最悪の場合多くの店が休業や廃業に追い込まれるだろうと危機感を示しているということです。結構現在タイでもコロナが広まりつつあり大変な状況のようです。それではこちらバンコク州法から1月7日の記事になります。タイ政府は1月の6日感染リスクが大きいとされているサムットサコン、チョンブリ、ラヨン、トラート、チャンタブリの5県で人の出入りを制限するなど感染対策を強化することを決めたということです。具体的な対策としては、検問所を設けて県外に出る人、県外から来る人をチェックするということです。そして必要性が非常に高い場合を除いては、県を越えての移動は禁止されるということです。これらの州を離れる旅行者は旅行許可証が必要になるということです。この先ほどお伝えしました5県に関しては今移動制限がだんだん厳しくなってきているようですので、ここのところ気をつけていただければと思います。それでは次はバンコクポストの記事になります。1月8日の記事です。プラユット首相はスマートフォンにモーチャナと呼ばれるコロナ接触追跡アプリをダウンロードするように人々に促したということです。このモーチャナというのはどういうものかと言いますと、今分かっている時点では GPS で持ち主がどこにいるかということが分かるようなそういったアプリのようです。そして現在周りに感染の危険がある人がいるかどうかということも分かるということです。で、このモーチャナのアプリをダウンロードしなければいけないということが少し今タイで騒動になっているようなんですね。で、そちらなんですが、現在まだスマートフォンを持ってない人も結構いるようなんですね。なのでたくさんの人がスマートフォンでアプリをダウンロードできないというような、そういった状況があるということなんですね。ただ政府はこういうふうに言ってるんですね。コロナに感染してモーチャナアプリをダウンロードできなかった人は意図的に指令に違反したとみなされ、最大2年間の懲役、最高4万バーツの罰金が課せられる可能性がありますというような、そういうような話も出ているらしいんですね。特に最大管理区域と今されている5つの州に関して、こちらに関しては厳密に適用されるというような話も出ているらしいんですね。こういった中でこのモーチャナアプリに対しての国民の不満の高まりに応える形で、政府は全ての人がスマートフォンにモーチャナアプリをインストールする必要があるというような発言を修正して、モーチャナアプリの使用に不快感を感じる人は代わりに旅行履歴を記録し、旅行中にコ
コロナのチェックポイントで旅行日程を提出できる。そのことによりモーチェナアプリをインストール必要はないと、そのように発言を訂正したということです。ただその人が新たにコロナを拡散させることがあるような状況なのにもかかわらず、意図的に旅行情報を隠蔽したことが証明された場合は、その人はそのような行動の責任を問われるということです。現在タイもコロナの新規感染者が増えて、どんどん新しい対応を発表して必死にこのコロナの感染の拡大を止めようとしているところのようです。この政策が功を奏してだんだんとコロナの感染者が少なくなってくれればなというようなところもあります。ただ国民にとっては政策が厳しすぎるというところもあるようで、飲食店が廃業に追い込まれる可能性が出てきていたり、またアプリをインストールできないような人にもアプリをインストールしなければ罰金になるというようなそういった発表をしてしまったりと、国民と政府の間で衝突が起こったりしているようです。それでは現在タイの感染者はどのような状況にあるか、そちらの詳細のデータがわかるサイトを見ていきたいと思います。それではこちらのサイトでタイの感染状況を見ていきたいと思います。現在14日間で感染者の合計数は3931人、死亡者数は7人となっています。そしてこちら新規感染者数、こちらは1月7日ですが205人となっています。コロナ感染者数のこれまでの合計に関してなんですが、このような形で12月の中盤からガンガンとずっと上がってきているような形になります。新規感染者数はこんな感じですね。ちょっとこれだと分かりづらいので拡大したいと思います。こちら直近30日間の推移なんですが、このような形になります。最近で一番多いのはこちら1月3日745人が新規感染者数でした。そしてその次4日は527人、5日は365人、6日は305人、7日が205人ということで減ってきているような状況でもあります。ただまだ安心できない状況ですので、これからも頑張っていってほしいなと思います。そしてこの数値がだんだん少なくなっていって、少ない数値が保たれるようになれば、ロックダウンしているところが解除されて大丈夫になってくると思いますので、そのような形になっていけばいいなと思います。いかがでしたでしょうか。コロナの感染者数が広がっているというようなところもあり、厳しい状況ですが、特にタイで店舗を経営している方々はとても厳しい状況にあると思います。これまでもコロナが始まってから売り上げが一気に落ちたのにもかかわらず、またお店を開くことができなくなったりとか、そのような状況の中で戦っているところだと思います。タイ政府も厳しい政策を打ち出しているようですので、早くこのコロナが収束してくれればいいなと思います。そして日本からもタイに行けるような、それを皮切りにいろんな国にだんだん行けるような、そういった世界にまた少しずつ戻っていってくれればいいなと思います。本当この2021年中にまただんだん海外に行けるようになってくればいいですよね。そのことを願って準備をし、頑張っていきましょう。いつもいいねとコメントをいただいてありがとうございます。これからも動画頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。